はいどうも、アルティメット工房のサミとのんちゃんです。そう、久しぶり、どのくらいぶり、8ヶ月ぶりぐらいに会って、ようやく一緒に撮影をしようと思います。のんちゃんを初めて見るという方は、カメラには映らないんだけど、のんちゃんっていう方がメンバーにはいるので覚えていてください。今日はこちら、リンクアップ12月号を皆さんと一緒に見ていきたいと思います。はい、これめっちゃいいじゃん、表紙。そう、めっちゃいいよね。光ってるかな。あのね、照明を追加してみたんですよ、このね、正面に。どうですかね、光って見えないかな。すごい、大丈夫かな。なんか結構肌が綺麗に見えるんじゃないかと思われますけれども、あの表紙がね、白いニットを着ているスノーマンの皆さんなので、白飛びしてるかもしれないんですけど、萌え袖も何人かいるよ、ほら。いや、白ニットの萌え袖ってさ、すごい破壊力じゃない。しかもあれだよ、首の部分がモコモコしてるから、男の子が好きな、なんかマフラーに埋もれてる女の子みたいな。あー、はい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 、バージョン的な、はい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 、マフラーではないけど。てかさ、ラウール君髪の毛白くしたんだね。いや、髪のダメージすごそう。じゃあ、キング&プリンスのページを見ていきましょうか。リンクアップ12月号をお手元に用意して一緒に見ていきましょう。それではリンクアップの11ページを開いてください。はい、はい、今回は5ピースって書いてありますね。音読しますか。はい、はい、読みます。あ、どうぞ。今月はメンバーがするピースを予想しながらポーズをしてもらいました。インタビューは自分にプラスすると平和な相手などプラスをテーマに聞いてみました。どういうこと？先生、平和ってどういう意味ですか？平和？なんか心が穏やかでいられる様子？私にのんちゃんプラスしたら心が平和でいられるよっていうようなこととかですかね。嬉しいの。うんうん、そんなのを今回は聞いているよっていうページになっています。みんなさ、色違いの靴履いてるけど、靴がすげえドリアンなんだけど、ラベンダーのようなくすみピンクのような服を着てジーンズを履いておりますけれども、すごい、高橋くんめちゃこう幼く見える。確かに。次のページ、キング&プリンスのポーズといえば、私が思い浮かんだのはキング&プリンスでーすなんだけど、シンデレラガールの最後の方を浮かんだ。キング&プリンスのここの部分。そう、そっち。ああ、なるほどね。皆さんはキング&プリンスのポーズといえばどんなポーズを思い浮かべるでしょうか。でも私と同じようにキング&プリンスですってやってるのは岸くん。のんちゃんの言ってたあのキング&プリンスの最後のこのポーズは永瀬くんがやってますね。このプリンスってなる前のこの手を神宮寺くんがやっていて、で、平野くん、これなん、これはどこで出てきたっけ。高橋くんのさ、これはわかるじゃん、この手はわかるじゃないですか。人差し指と中指の間に親指を入れてこういうスナップの動きっていうのでね、やってたと思うんですけど、平野くん、これどこで出てきた。では続いて、やっぱこれでしょう。メンバーのピースを予想してみた。最初は高橋海人くん、岸優太くん、神宮寺優太くん、平野翔くん、永瀬廉くんのそれぞれのピースをメンバーが予想するっていうものなんだけれども、ちょっとじゃあまず見ないでいただいていいですか。高橋海人くんのピースといえばどんなピースを思い浮かべますか。ピース。のんちゃん、これ、これ皆さんはどんなピースを思い浮かべますか。高橋海人くんのピースといえば。じゃあ続いて、岸くんのピースはどんなピースだと思いますか。これ。岸くんのピースはこれ。そう、鬼みたいなピース。皆さんどうでしょうか。じゃあ神宮寺優太くんのピースはどんなピースだと思いますか。これ、小顔に見せるためのこれ。こうじゃなくて、こう、これでも小顔に見えるの。え、こうじゃない、普通小顔って言ったら。え、なんかここをさ、シュッとさせるイメージでさ、こうじゃない。こっちはあの永瀬くんがやってそう。あー、確かに小顔にしてそう。あ、確かにやってそうな感じはするね。そう。じゃあ平野翔くんのピースはどんなピースだと思います。これ、手を前に出して、惜しいですね、これは。じゃあ最後、永瀬廉くんのピースはこれですか。あ、それです。はい、のんちゃん全部不正解です。おー、ノー。私が、じゃあ写真撮るよ、ピースしてって言われた時にピースするとしたら永瀬くんと一緒ですね。へー、私は何だろう。これのいつまでも中学生みたいなピース。あ、でもこれ可愛いよね。いつまでも中学生みたいなピース。まあ、そんな感じで今回はメンバーそれぞれのピースをメンバーが予想するというものになっております。そして最近の話をしてくれてるんですけど、1人目は忘れ物の天才、物をなくすことが多すぎるからその対策をしなくちゃダメだと思って
すごくいい便利グッズを買った。これ分かります？物忘れさ、私もすごい激しくて、出かけようと思って外出るじゃん、そしたら何かしら忘れてんの。それ分かる。で、何かしら忘れてて、例えば携帯とかを忘れちゃうから一回取りに戻るじゃん。でまた出た時に、あ、このイヤホン忘れたわって思ってまた戻ってみたいなのを何回か繰り返しちゃうんだよね。でも分かるよ。そう、これがね、一人目の最近のお話です。じゃあ二人目は、最近ジムに行き始めたんだけど、それがかなり辛いというお話ですね。ジムとかどう？行ってみたいと思う？行きたい。で、ジム行きたいんだ。本当に行きたい。なんで？単純に足を痩せたい、うん、細くしたい。ああ、足痩せしたい。確かに。3人目、最近までドラマ俺の話は長いを見ていた。これ見たことあります？ない。私もないんだよね、俺の話は長い。あれ土曜日にやってたやつだよね。わかんない、本当にわかんない。でもちょっとこの後見てみましょう。4人目、マニアックな近況になるけれどいい？サバイバルゲームで使うアイテムが増えて、部屋の床に広げておいたんだけど、それを立てかけるラックが届いたから並べてみたっていうお話ですね。でもこの方ね、いろんなところでこのサバイバルゲームの話をしているので、この4人目の方は誰かわかると思います。では最後5人目、誕生日を迎えて25歳になりました。おめでとうございます。おめでとう。誕生日当日はあまり期待をせずに仕事現場に行ったのですが、今年は今までで一番プレゼントをいただきました。何をねもらったのかっていうのも書いてありますし、家族からどんなことがあったのかっていうのも書いてあります。これが最近のお話です。では続いて次のページ、自分プラス〇〇イコール平和。これは私がさっき例え話で出した、自分プラスのんちゃんは平和っていうようなことが書いてあるんですけど、皆さんにとって自分に何をプラスしたら平和になりますか？のんちゃんは何かある？友達？友達？やっぱりね、人と話すのって大事だなって思いました、今日改めて。なんか今まではさ、私こうやって雑誌の撮影とかも一人でカメラに向かって話してたんだけど、やっぱこうやってどうとか聞けるのって一番幸せだなって思う。あー、なるほど。うん。今まではさ、さっきみたいに、じゃあ皆さんどう思いますかっていうように問いかけるとかはしてたんだけど、ね、カメラの向こうに問いかけてもやっぱり返ってこないじゃん、その場では。帰ってこないね。うん、あのコメントをね、ありがたいことにいただけて、私はこう思うっていう風に書いてくれたら、それに対してこう時差でね返すことはできるんだけど、こうレスポンスっていうのがねなかなかできないから、そういう面では友達がいてくれるといいなって思いますね。会話のキャッチボールは大切ってことだね。そう、大切。これは本当に。そして日常プラス〇〇はベスト。何かありますか？ゲーム。ああ、ゲームね。ゲームっていうかリズムゲーム、ほぼ毎日やってる。朝起きたらまずリズムゲーム。うんうん、うん、通勤の時間もリズムゲーム。いや本当に、いや本当に最近あのテニスの王子様のリズムゲームにめちゃくちゃハマってて。へえ、そんなのあるんだね。そう、あるあるある。へえ、でも本当にほぼ毎日やってる。じゃあ女子プラス〇〇イコール好感、女の子に何があったら好感が持てる？丁寧な言葉遣い。女子プラス丁寧な言葉遣いイコール好感。あ、わかるわ、それは。まあ、動画の時は何々ですけれどもとか言うけどね。あ、うん、ちょっと丁寧な言葉遣いで好感度を上げようとしてるよね。私は女子プラス香水、いい匂いイコール好感かなって思う。この動画を見ている男性の方は、今から話す私のね、私たちの会話でちょっと理想を崩してしまうかもしれないんだけど、まあ、実際女子校の友達にどうなのって、女子校はいい匂いすんのって聞いたら、そんなこともないって言うし、のんちゃんの職場でもね、女の方々が働いているけど、そこまでいい匂いしないと。しない。夏場は本当に制汗剤の匂いですよ。ね、あのスプレータイプのものとか、あのシートのねタイプのものとか、いろいろありますけれど、まあ、実際あんまいい匂いしないっていうお話ですね。この3つ、自分プラス〇〇は平和、日常プラス〇〇はベスト、女子プラス〇〇は好感、この3つについて皆さんがお話をしてくれています。男子プラス何になったら好感になるか。あー、そうだね。話しませんか。いいですね。男子プラス〇〇は好感。何でしょう。方言。あ、方言いい。めっちゃ方言好き。方言いい。でもさ、これ男子じゃなくて女子に対しても言えない？女の子の方言めっちゃ可愛くない？可愛い。方言もいいね。私は清潔感とか。
あ、確かに大事。そう、あの別に最近はヒゲ生えててもいいなって思ったんだけど、その伸び散らかしたっていうよりかはこう整えたヒゲだったらいいなって思うの。清潔感が男の人は大事なんじゃないかなって思うんだよね。まあ、そんな感じで女子の方は男子プラス何があれば好感を持てるのか、コメント欄で教えてほしいよね。これはだってさ、このコメント欄を見てさ、みんなが男子にはこれが必要って書いてくれたら男子にもためになるし、男のティアラさんは女の子にはこれが必要っていうのを書いてくれたら私たちも参考にねしてなる、いい匂いになりますし、清潔感持ちますし、方言使いますしエセ方言はダメですよ。いやそれな、エセ方言めっちゃ使いまくってちょ炎上するかなって思ったぐらい、まあ、その動画がねこちらなんですけど、私がコントを再現したという永瀬くんの方言難しいよあれは本当に、うん、じゃあ次行きましょうか。それでは82ページを開いてください。 How to King & Prince、 今月は女の子の可愛い仕草を選んでもらうほか、12月16日に発売されるニューシングル I Promise にアイプロミスについても聞きました。クエスチョン、可愛いと思う仕草は、両手で頬杖をついて話を聞いてくれる、おは両手で顔を覆って恥ずかしがる、どちらでしょう。これね再現するとね、両手で頬杖をついて、あそうなんだ、うんうんうんっていう風に聞いてくれるのか、それともえめっちゃ恥ずかしいってやるのか。あーなるほど。女の子の可愛いと思う仕草はどんな感じでしょうか。これかこれか。でも恥ずかしがってる方じゃない。可愛いと思う仕草は両手で頬杖をついて話を聞いてくれると思う人。あれシーン。では両手で顔を覆って恥ずかしがるだと思う人。はーい。おのんちゃんはこっちですか。私は両手で頬杖をついて話を聞いてくれるだと思う。なんか自分がされたらすごい嬉しい。なんでかっていうと、こう話を聞いてる時に、まあ、私もそうなんだけどスマホ見ちゃったりするじゃん。あ片手でねでこう話しながら、あそうなんだってやったりもしちゃうじゃん。だけど両手でこうやってやるってことは自分の話しか聞いてないんだよ。携帯もいじってないし他のことも見てないし、その自分の話を真剣にこうやって聞いてくれてるっていう風に思うから、私はこっちの方が嬉しいかなって思う。なるほど。うん、あでもそれも可愛いな。じゃあチョイス結果見てみましょう。顔を覆うが4人、頬杖が1人という結果になっております。まあ誰がねどっちを選んだのかっていうのはこの How to King and Prince 見ていただければ載っております。恥ずかしがってる姿を見ててキュンキュンする。でもさあれだよね、恥ずかしがる言葉を言ってんのあなたよって話じゃない。ふざけてるんじゃない、うん、優しそうな表情とか優しそうなトーンで目を合わせ、まっすぐ合わせて真剣な表情で可愛いねとか言われたらちょっと恥ずかしいなって思う。え、こうなっちゃう？絶対なるっしょ。あーそっか。こうやってこうやって手を取って真剣な表情で可愛いねって言われたらならない。でもさ両手塞がってるじゃん両手さ両手取られてるわけでしょメンバーに。でこうやってやって可愛いねって言われるんでしょ。こう両手ふさっ、これできなくない。スノーマンの YouTube のやつで愛してるゲームがあって、あお互いに言い合って、うん、なんか恥ずかしがった方の負けみたいな。キング&プリンスのメンバーと愛してるゲームはやりたいよね。いやいいねえでもさ絶対こう岸くんとかって恥ずかしがりそうな気がするんだよね。笑っちゃいそうな気がする。笑いそう、うん、普通に愛してるって言われたらえってやっちゃう気がするんだけど、どう岸くんって。やりそうね。やりそうだよね。じゃあ次いきますよ。ジグレンガ対決女心選手権、今月は永瀬が彼女に送りそうなメールを神宮寺も予想する回、実際の永瀬の回答と一緒に比べてみてください。ちょっと見ないでもらっていいですか。ではお題、誕生日に永瀬が彼女に送りそうなメール、どちらだと思いますか。 A のメール、お誕生日おめでとう、幸せにするからな。 B のメール、誕生日おめでとう、何々歳楽しみましょう、これは何歳ってことですね。どっちだと思います。 B 私も B だと思う。幸せにするからな。どちらかというと神宮寺くんがいいです。あー確かに正解は
ということで、神宮寺くん、多分このくらいサクッとした内容だと思うんだよね。今までのを見てると長文ではない感じだなと。このさ、幸せにするからなって、誕生日じゃなくてこう記念日とかにさ改めて言われたいかも。 そっちの方がなんか、特別感も出る気がするし、ちょっと違うあのジャンルだよね、言葉選びがね。こちらの正解は載っておりますのでご確認ください。そして皆様、来月の16日に発売のニューシングル I Promise クエスチョン、 I Promise は丸々な曲、これはどんな曲なのかっていうクエスチョンがあるんですけど、1人目誓う系の曲、2人目、これはもう恋愛の曲だねって言ってます、3人目、ウィンターソング、4人目、約束の曲、5人目は綺麗な街路樹で聴きたくなるような冬ソング。いや、今年もね、キングオブプリンス起用していただいてありがたいですよね、あのファンからすると。ね、本当に。でも今回のグッズは2種類なんだけど、のんちゃん買いました？1個買った。なんか置けるやつ。あ、スマホスタンド。それ。かわいいよね、アクリルでね。そう、かわいい。スイートガーデンの時のキングオブプリンスのアクスタが買えなかったんで、これをアクスタ代わりにね、しようかなって思ってます。では、岸ひなリアルメッセージ。今月は岸のリクエストに全力で平野が答える回。また、岸の写真にダメ出しをしていた平野は濃厚なキス顔を披露。カイトのベスト撮り。今月のお題は、あざかわ地撮り。得意そうだよね。高橋くんね。ついに来ました。King&Prince ニュース。朝の連続テレビ小説、おかえりモネ。2021年春スタート。この永瀬廉くんが演じる及川亮はどんな役なのかっていうインタビューが載っております。そして今回のオフショットです。次行きましょう。では91ページ、岸の式。岸くんの春夏秋冬を考えていること。舞台ドラマで主演の立場を経験してきた岸、主演の立場で思うこと、メンバー内で主演になる瞬間など、今月は主役をテーマにトークしてもらいました。岸くん主役といえば、25歳の誕生日迎えた時が一番主役だったと思うけど。そうだね、うん、乗ってますね。今回の今月の1枚も、これは誕生日に井ノ原さんからいただいたおしゃれなジャケットを着て撮った写真が載っております。 V6 のイノッチですね。だんだんこう30歳に向かっていくにつれてさ、すごい不安っていうのもあるじゃん。でも岸くんと一緒に年取るならいっかって思う自分もいるんだよね確かに同い年なのは嬉しいよね。うん、あと最近その年下が多くなってきた。何をするに関しても20歳とかさ、21歳とかさ、私より年下が増えてきたなって思う。あとこう、私最近ティアラの方と LINE をする機会が増えてるんだけど、そのね、ティアラの方も、サミさん何歳ですか、25歳ですって言うと一回り違うとか言われることもあるの。わおって感じだよね、本当にやばいなって思うわ。いいですね。116ページ、 King&Prince コンサートツアー2020ランド、10月9日から11日の配信のライブの様子が載っております。たくさん写真載ってるね。アルバムランドを引っ提げての初単独オンラインコンサート、彼らの思いが詰まった演出でランドの世界を表現し、メッセージを届けていました。あの、今回のシンデレラガールを披露してくれた衣装がただの王子様っていう感じじゃなくて、腰回りがロングになってるタイプのもので、ランドだからなのか、旅人感みたいなのもちょっとあるんだよね。そして隣のページは、初めてのオンラインコンサート印象的だったシーン、裏話をお話ししてくれています。あ、しかもあれじゃん、セットリストもちゃんと載ってますね。ぜひ見てみてください。はい、それではウィンクアップ12月号を見てまいりましたが、 King&Prince のメンバーが載っているページは全部で12ページありました。ウィンクアップ12月号の裏表紙はこちらです。注目の7人、佐藤新くん、影山拓也くん、鈴木大河くん、横原優輝くん、松井美奈くん、椿大河くん、元井俊介くんの7人が裏表紙になっています。そう、なんかインパクトがある、うん、でインパクトだけだとなんか複数のやつにはならないから、インパクターズっていうの、 ORS をつけた。なるほど、ちょっとチェックしていかないとですね、これは。そうなんだよ。それではエンディングの後にピンナップを紹介していきます。以上、アルティメット工房のサミとのんちゃんでした。ではピンナップを紹介していきます。まずは2つ折りサイズの小さいピンナップ、こちら美少年の那須雄斗くん、そして裏側は King&Prince から高橋海人くんが
ピンアップに選ばれています。この2人は新火曜9時のドラマ姉ちゃんの恋人に出演している2人になってます。皆さんドラマはもうご覧になりましたでしょうか？ TVer では無料で見れるので、もし見逃してしまったという方は今からでも見てみてください。2枚目はこちら、セクシーゾーンですね。セクシーゾーンはあれですよ、松島聡くんが復活してくれて、うん、よかったよね。本当によかったね。でなんか俺的ポーズをやってみましたって書いてあるけど、個人的に菊池風磨くんのポーズがめっちゃかっこよくて好きです。でもさ、最近菊池風磨くんってさ、ドッキリグランプリかなんかでさ、すごいドッキリ仕掛けられてて、なんか見ててかわいそうになってきちゃうよね。面白いけど、ここの筋肉やばい、美味しそう。美味しそう。そして裏側は表紙にもありました、スノーマンの皆さんです。本当に赤ちゃんが座るカラフルな椅子にスノーマンの面々が座ったり抱きしめたりしているっていう。本当だ、めっちゃちっちゃい。でなんか私がさ、この椅子に座ったら壊れそうだもん。はい、ということでピンアップこんな感じになっておりました。じゃあね、セクシーゾーンの皆さんです。はい、ということで今回のインクアップ12月号1冊750円税込みとなっています。概要欄の方にも購入できるページを貼っておきますので、チェックしてみてください。終わり。